は練習だ。みおちゃんを倒す練習。ちゃんとしたお餅はね、多分みんな食べてないです。なんか変わり種お餅ばっかりだったから。確かに。ゆうちゃんまだパンあるよ。そういう意味ではお餅いいとこ。残ったやつみんな食わして軽くしようって。お餅挟むのいい。焼いたら焼いてお餅挟んでやる。ねえねえ